とうとう降ってきたか。さっきまで晴れてたのにな。せっかくのセットが台無しだわ。お前たちもどこかで休んだ方がいいぜ。雨が降ると正気が濃くなるからな。そういえば最近ダンジョンの正気の濃さが不安定になってるみたいだ。そういうダンジョンは普段と違って強いモンスターが現れたり、風景すら違って見えることがあるらしい。正気が濃くなっているときは十分注意することだな。じいさん、魔物にやられちまった。元気出してよ、ボス。よせよ。俺はしましま盗賊団のボスだぜ。手下が一人消えたぐらいなんだってんだ。うるさいな。それより何か食わせろよ。腹減って動く気力も出ねえ。してたし、でもボスがなんて言うかな。ねえボス、この人たちと話したんだけど、しばらく村で暮らしてみない？なんだそりゃ、盗賊団バラせってことか。冗談じゃないぜ。盗賊団って言っても、もうボスと僕だけじゃない？今までだって3人だったんだ。2人だって変わらねえよ。でも…じゃあ、お前一人で行け。ボス…セルキーには…リルティのような歴史も、ユークのような伝統も、ましてクラバットのような協調性もない。ん？セルキーには何もないんだ。だから盗む。セルキーならそれでいいだろ。盗んで遊んでのたれ死んでさ。なのにあのジジイ、俺を助けやがった。まるでクラバットみたいな死に方しやがって。人様助ける暇があんならてめえが死ぬんじゃねえよ。ボス、アルテミシオン、俺は旅を続ける。これはじいさんが最後にセルキーとして命までかけたギャンブルだ。あんまり安いオチじゃじいさんの魂も迷っちまうだろうからな。俺が本物のセルキーの生き様ってやつを示してやることにするぜ。僕も行くよ。僕も一緒に行く。アルテミシオン、勘違いしないでよ。僕はお目付け役でついていくんだ。ボス自身が迷わないようにね。はっ、よく言うぜ。
さてっと、じゃあ俺たちは行くぜ。足でまといのジジイが一人減ってるからな。お前らもお宝には十分に気をつけな。